西脇市は兵庫県のほぼ中央にあり、東経135度と北緯35度が交差する日本列島の中心、日本のへそに位置しています。平成27年、西脇市と黒田省庁の合併から10年、人輝き、未来広がる田園競争都市を都市像として、誰もが生き生きと活動し、心の豊かさを実感できる街を目指しています。西脇市は川の町。周囲を豊かな緑の山々に囲まれ、人々は町の中心を流れる川に親しんできました。市の花芝桜や蛍の乱舞、梅雨を彩る紫陽花、見事な紅葉や薄く雪化粧したふるさとの優しい情景など、四季を通じて街の表情は実に多彩です。京阪神まで1時間余りの西脇市には、商業施設や教育施設、医療機関などの都市機能が充実しています。平成27年には図書館や子育て、地域交流の拠点となる茜ヶ丘複合施設未来へがオープン。すべての世代がゆったり過ごせる憩いの場の誕生で、ますます快適になりました。田園都市ならではの豊かな環境の中で、子どもたちの生きる力を育み、全国トップレベルにつながる基礎学力の向上に力を入れています。また、子どもプラザを拠点に、みんなで楽しみ、支え合う子育てを応援しています。最先端の医療機器を備える西脇病院は地域の宝。西脇病院を中心に近隣病院、かかりつけ医と福祉施設が連携して総合的に市民の健康を支えます。中学生以下の子どもの通院・入院費は無料です。古くから住みやすいこの地は、旧石器時代後期以降の各年代にわたって遺跡が多く見られます。713年編纂の播磨の国不土記にも登場。中世には貴族や寺社の荘園が繁栄し、今も各地に寺社仏閣や伝承として残っています。江戸時代になると農閑期の副業として綿織物業が発展。加古川の水運や鉄道の開設によって人や文化の交流が盛んになり、町はさらに発展しました。播州織の起源は古く、18世紀に京都西陣から織物の技術を導入して始められました。その技は進化し続け、今や世界のファッションシーンになくてはならない存在に。
糸から染めて織り上げる先染め織物ならではの自然な風合いや豊かな色彩、肌触りの良さが特徴です。国内の先染め綿織物では 70% 以上の高いシェアを誇ります。伝統の技とトレンドの先を行く提案で、クリエイターの感性に応えるテキスタイルを生み出しています。播州毛針は江戸時代から続く地場産業で、手細工で美しく飾り付けられた緻密で華麗な伝統工芸品。1センチ足らずの針に数種類の鳥の羽を巻きつけ、漆と金箔で仕上げます。また播州釣り針は全国総生産量の 90% を占め、世界的に有名な企業を輩出しています。神戸ビーフの元牛となる黒田小和牛も至福な味。安全で良質な飼料と農家の深い愛情で最高級和牛の代名詞として人々の舌を魅了しています。地元の稲作農家から集めた良質な藁で牛を育て、土作りセンターで質の良い完熟堆肥にして還元。こうしてできた良質な米や野菜が私たちのもとに届きます。これが西脇市の取り組む有機の里づくりです。山田錦で作った日本酒は大人気。パリから有名な三つ星シェフが視察に訪れるほどです。古くから農業が盛んな西脇市では、豊作を祈る祭りが多く、特に秋には各地で勇壮なみこし担ぎなどを見ることができます。へその西脇織物祭りをはじめ、西脇市らしさにあふれたたくさんの祭りは、長い歴史と人々を強く結びつけています。駅伝の名門西脇工業高校の活躍や、西脇高新人高校駅伝競争大会の開催などを通じて、西脇市は駅伝の街として全国に知られています。スポーツを通じて地域の活性化や健康増進、世代間の交流が行われています。西脇市は多くの文化芸術に触れることのできる街。西脇市岡野山美術館では、西脇市出身の世界的美術家横尾忠則さんの作品収蔵と現代美術の展示を行っています。アピカホールではさまざまな音楽やイベントに心弾むひとときを過ごすことができます。人々は街のどこかで今日もアートを楽しんでいます。多くの市民の皆さんと共に西脇市の魅力はさらに大きく広がっています。人々のために心安らぐ花々を育て、地域の安全を守り、おいしい料理を提供するボランティアの皆さん、他にもたくさんの方々の笑顔が輝いています。安全で安心して住み続けられるように、防災や都市基盤の整備などさまざまな分野で積極的な取り組みを進めています。また地域の自主防災組織などと連携し、防災力を高めています。旧西脇市と旧黒田省庁、2つの輝きが一つになってから10年。人輝き、未来広がる田園競争都市の実現に向け、新たなステージが幕を開けます。ネクスト西脇、共に織りなす街の未来。